はい、皆さんこんにちは。今日は最近ちょっと虫眼鏡にはまって、それでこういう葉っぱのところや虫を大きく見てやっているんですけど、今日はこの虫眼鏡を太陽に向けてこうやると、これで長い時間当て続けると燃えるんですよ。だけどこれ今は風もひどいし、それに白い紙にずっと長時間当て続けると当ててた場所を見失っちゃうことがあるので、この、鉛筆でもいいから目印をつけます。当てたい場所に自分が好きなところに当てます。それで用意するものは虫眼鏡、目印をつけるもの、白い紙。はい、早速燃やしていきましょう。煙出ました今。煙出ました今。燃えました今。ここ見ましたよね今。ここ燃えました。よし。さっき煙がすごい出たんだよ。はい、燃えました。はい、注意なんですけど、この虫眼鏡で太陽を絶対に見ないこと。これ太陽でこうやってやるのはやめてください。やってみたんですけど、ちょっと経つとヒリヒリして、それでまだそのままずっとやると燃えるかもしれません。じゃあおまけにちょっと簡単なマジック見せます。最初これ見せた時にお母さんはびっくりしました。こういきます。でゆっくりやるとこうやって、これからこうやるとこっちに移動します。こっちあるですから、でこうやってこうやるとこっちに、後ろ側見せるとこうなっています。こっちだけあります。こっちはないですね。はい、こういう感じです。この輪ゴムがあります。これを使ってこうやってこのままこうやるとこっちに移動します。こっちからでもこっちに移動します。後ろも見せます。こうします。こうします。今こっちの後ろから見えてる輪ゴムはこっちしかないから、これでこの輪ゴムを上にやっていくとこっちに行きます。ぜひこの燃えるやつも楽しかった。この燃えるやつは楽しいです。こっちもやる暇があったらやってみてください。楽しいのですので。最後まで見てくれてありがとうございました。次の動画でお会いしましょう。バイバイ。ウイグル語でホーシ。